いいこと思いついたぞ。最高の企画だ。YouTube 史上誰一人として成し遂げられていないこの企画。素晴らしい。そう。設定さ。もうやめようかな。撮影もうやめとくか。はい、やそうです。ウォーフレームやっていきます。ということでね、今回やっていく内容は、スタートをした後のね、このオプション、一番下の項目のところですね、こちらをちょっといじっていこうかなっていう企画なんですけれども、そう、やそうはちょっとね、昨日ランキング動画作ったせいで疲れちゃってんですよ。普通のビルド紹介動画の約5倍はね、時間がかかるといった感じで、編集にね、時間がかかるんで、ちょっとね、疲れちゃってんですよ。ランキング動画はマジで大変なんですよ。なんで、今回はね、ゆるーく、こう、野草らしい感じでね、ちょっとね、動画作っていこうかなと思います。ちょっとこれ、本当に大丈夫か?設定だけで、丸々一本動画使うって、相当イカれてんな。はい、ということで、早速ね、やっていきたいと思うんですけれども、今回ね、やっていく企画は、実は違うんですよ。コメントをいただいて初めて思いついた企画なんですよ、野草が。なんでね、ちょっとね、コメントを早速読んでいきたいかなと思います。ありがとうございます。はい。ということで、明るさ設定、そしてハイライト等のオプションが見たいですと。で、自分も PS4 なので参考にしたいですと言った感じで、ありがとうございます。はい。でね、ちょっとね、多分、気づいている方も気づいていると思うんですけれども、ちょっとね、違うんだよね。動画だとね、ちょっとね、違うんですよ。色合いが。なんで、そちらの方はね、またね、後で説明するとして、はい。野草はこんな感じでやってますね。おいって感じなんですけど、そう、実はね、初期設定なんですよ、野草。そうなんですよ。ちょっと見ていきますか、初期設定。まあ、ただ、視野角はね、ちょっとね、上げてるんですけれども、広げてるんですけれども、こんな感じでね、野草はブルームしか切ってないんですよね、実は。こんな設定でやってるんですよ。やばいな。この企画、これしかなんか話すことがないな。どうしよう。ちょっと待ってくれ。なんだこの画面は。おい、安尾なんかいつもと違うぞと。ブラウザバックは待ってくれ。お願いだ。許してくれ。ということで、そう。先ほど、初期設定でやってますよっていう感じで説明したんですけれども、そう、安尾はね、録画データ自体をね、もういじくっちゃってるんですよね。編集の画面でもう完全に色合いを変えちゃってるんですよ。そう。そういったことをちょっとね、話していこうかなと思います。この下りいる?まずは映像を見ていきたいと思います。でね、そう、1個目の映像は、普通に野草が録画してる時のデータの映像ですね。まずはこんな感じです。はい、こういった感じでね、ちょっとね、まあ、普通なんですよ。こちらは別に普通なんですよ。何もいじくってないデータなんで。で、次がですね、編集かけた時、色をちょっとつけた時が、こちらのデータですね。見ていきましょう。こんな感じです。はい、こんな感じでね、ちょっとね、なんていうのかな、色がすごい強調されてるんですよね。実はですね、PS4 の方だったらちょっとね、サイドっていう、その、項目がないんですよ。なんで、野草はね、こちらの方でもうサイドをつけちゃって、みたいな感じでやってるんですよね。で、ちょっと待って、ここ本当にいるか?ここ、この映像、いるか?これ。よし、わかったぞ!わかった!グッドアイディア、ひらめいた!この動画は、ゲーム動画を配信したい人向けの動画だ。そうしよう。そういうことにしよう。いや、冴えてんな、俺。素晴らしい。ということで、早速ね、まずこの編集のかけ方を紹介していきたいと思います。はい。でね、まずそうなんですよ。フィルムストックっていう、これをね、ちょっと、狭いな。こんな感じになりますよっていうプレビューなんですけれども、そう、野草が使ってるのはね、この一番上のね、3510ってやつですね、こちら。こちらつけてますね。そしたらね、先ほどちょっと全然違うと思うんですよ。ほら、こんな感じでね、全然違うと思うんですけれども、こちらの映像と。こんな感じになるんですよ、実は。ただ、これだけだとちょっとね、なんかおかしな映像の色になっちゃうんで、他にも手を加えてますね。で、次、これですね、プロスアンプっていうやつをつけて、こちらね、その、サイドとか、ハイライトカラーとかを変えれるといった感じで、すげえなんかつけられてんな、これ。どうなってんだ、これ。これがプロセスアンプをね、いじる項目なんですけれども、こんな感じでね、野草はね、ハイライトをね、だいたいね、9か
ま、5だな。5だな。この映像は5だな。あ、ひでえことになった。うわ、うわ、うわ、うわ。なんだこれ。105ぐらいで、そうは。だいたい。で、そしたらちょっと明るくなるんですよ。ハイライトを。ハイライトじゃない。コントラストを上げたら。で、次ですね。このサイドっていうところが重要なんですけれども、これをね、だいたいね、105ぐらいかな。105でね、だいぶ結構綺麗になると思うんですよ。だいたいこんな感じでね、ちょっとね、映像にいじってるんですよ。映像をいじってるんですよ。富士フィルムだけじゃなんかおかしくなるから、プロセスアンプっていうやつをつけて、こういう風に映像をちょっと綺麗にしてるんですよね。まあただね、ちょっとね、PC 版だったらちょっとね、違ってくると思うんですよね。もっと PC 版だったらもっと本当サイドとかも設定できるし、解像度もいいから、こんなことはやんなくてもいいのかもしれないけれども、多分そうだね、ゲーム配信者ってやってる人いんのかな、こんなこと。ちょっとわかんないんですよね、見てないから。正直多分やってないと思います。普通にそのまんまやってると思います。そう、これね、やってるとね、めちゃくちゃ重たいんですよね、パソコンが。やばいな、この動画過去最低レベルな動画だ。ひどすぎる。まだね、野草はオプションでね、こういう風に、ディスプレイでこういう風にね、明るさとコントラストを上げて撮影してますよ、録画してますよ、そっからちょっといじくってますよみたいな感じの演出を加えればまだ面白みもあった。だがなんだこれは、初期設定ってマジひどすぎるな、これ。わかった気がするよ。なぜね、 YouTube で誰一人として上げてないのか、こういう感じの動画を上げてないのかっていうのは分かった気がする。最底辺なネタだこれは。今時こんなことやってるやついないだろう、本当に。ただね、野草が伝えたかったのはそういうことじゃない、違うんだ。ネタが最低レベルだとかそういう話ではない。リクエストをどう料理するかが間違ってるかとかそういう話ではない、違うんだ。もしかしたら人生ね、これから先は長いよ。もしかしたら動画を作るかもしれない、自分でね。うん、チャンネル登録者数が700人もいるんだ。そう、もしかしたら一人かはいるかもしれない。そう、その人のためにね、もしかしたらこういう感じでね、ちょっとね、他とは違う感じでできるよっていうのをね、お伝えしたかった。ゲームだってそうだよ。自分で考えてやるのがやっぱりこのゲームのウォーフレームの楽しみでもあるでしょうということを伝えたかったんですよ、野草は。カットだけでやっていく、エフェクトをかけてね、綺麗な感じの動画にする、違うんだ。他とは違う味を持たせたりだとかね、こういうことでね、できるよっていうのをお伝えしたかった。いや、いいこと言ったら最高だ、俺天才か、俺はジーニアスだな、俺。ということで、野草でした。またね、バイバイ。